今ね、エンジンね、ジャッキでね、上げました。そうするとね、上側はね、なんとかね、外れそうな感じです。下とね、同じボルトなのでね。あとね、2センチぐらいあります。ちょっとこじってね、あかん場合ね、マウントね、外します。外れるかどうかね、やったところからいきます。外れないのでね、マウント外します。サブタンクね、遠ミリ抜いて、あと14かな。13とかね、いっぱいあるので、ちょっとわからないですが、ちょっとね、マウントね、外します。マウントね、16、3本外して、もうちょいなんですかね。ちょっとね、ちょっと上げながら、ちょっとこじりながらね、外れるかやってみます。マウントね、外して、そこそこ上げてね、ここをね、ちょっとだけね、広げてもらうとね、簡単に外れました。よいしょ。一応ね、外すであろうというね、順番でね、置いてます。で、でっかいのでね、またどこから外すかとかね、このクーラー邪魔なんでね、こいつはね、遠ミリで緩めときます。じゃあ、外したところからいきましょうか。で、上からね、こじたらね、全然ね、効かないので、ね、下からね、こじました。下からね、こじたらね、簡単にね、浮きました。ちょっとね、オルタネーターね、外したところからいきます。で、上からね、配管が邪魔になってね、抜けなかったので、ウォッシャーのね、これを抜いて、ちょっとね、配管ね、グッとね、押してね、で、ちょっとね、向こう側にね、レバーでこじて、で、エンジンはね、ちょっと上げました。まあ、下げた方がいいのかね、その辺はね、ちょっとわからないです。まあ、結構ね、大変ですね。よいしょ。あとはちょっとね、取り付け位置とかね、確認して、取り付けていきます。まずね、オルタネーター入れてね、ボルト入れるとかね、入れたところぐらいからいきましょうか。でね、まあ、マウント外して上げてね、こじたりしましたがね、このボルトをね、半分入れてね、で、オルタネーターがね、つくことが分かりました。わかるかな？で、ここがね、穴がね、ないのでね、この状態でね、入れて、ボルトをね、入れてください。だからマウントね、外す必要なくね、いけました。あとはね、ベルトを組み上がったとこぐらいから行きましょうか。ベルトね、簡単に入りました。このウォーターポンプをね、最後に入れるとね、簡単に入ります。あとはね、ちょっとね、回転さしてね、ちゃんとね、溝に入れてね、それからね、あのテンショナーね、外します。で、テンショナーにかけてるね、ピンね、外します。そこからいきます。とりあえずね、グッとね、緩めます。で、緩めたところでね、ピン抜きます。ちょっと両手じゃないと無理やね。よいしょ。ちょっと外したとこ行きます。ピンを抜いて、よいしょ。まあ、この辺ぐらいですね。
この辺からこの辺まで、ね、戻りました。で古いベルトであったらもうちょっとね戻るかもわからないですが、よし、で工具はねこうちょっとねこじてね外します。これでバッテリーつけてね、とりあえずねエンジンこの状態でねかけます。再度ねベルトがちゃんとねかかってるかだけね見てエンジンかけてください。じゃあねエンジンかけます。ベルトがね、ちゃんとかかってるかね、何回も確認しておいてください。で、エンジンかけてね、充電測った時点でね、ちょっとね低かったのでね、実際に聞こう思ってね、電話をかけて、エンジン切ってね、今かかってきたのが10分後ぐらいですかね。もう一回かけ直して説明しよう思ってね。電圧を測ったら 14.36、35。ちょっとね、コンピューターにね、記憶させないとね、ダメみたいで。あとアイドリングストップもね、ちょっと走ってアイドリングストップするまでね、まあ走り続けるっていうね、そんな感じで言うてます。今ライトつけてもアイドリングでもね 14.36 一定してます。まあこれでね OK だと思います。あとはね診断ちょっとね消して走ってアイドリングストップするまでね頑張ってね雨の中やっていきたいと思います。バッテリー出やすね 14.2 から3、エアコンかけてね 14.23、 一回ね下がってからね上がります。次ライト、ライトはね変化なしです。でライトのみ変化なし OK です。で診断のね削除をしたのでね走ってアイドリングストップ確認します。アイドリングストップしました。 OK です。このね緑のねランプがついたらねアイドリングストップします。まあこれでね正常になりました。まあ、今回ねエンジンマウントをね外さなくても、まあ折りたねでね下からこじればね外れました。ただまあエンジンマウントをね浮かすことによってね、まあ、作業はねしやすかったです。アイドラプリもねつけやすかったです。まあちょっとね外す必要のないものをねちょっと外してしまいました。今回ねバッテリー、まあ、パンク状態からバッテリーを変えてねちょっと電圧が上がらなかったので、まあ、4日後にねオルタネタ変えました。他にもねいろいろ動画出してますので見てください。チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。